さあ皆さん、今このように橋にやってきますけど、どのぐらいの高さがあるかというとですね、見えますか？明日は終わりだね。また大きい50メートルあります、高さ。なんと50メートルもありますよ。よく見ててね、ほら。震えてる。いろんな音がするよ。